はい、どうもこんにちは。今日はですね、僕がメインで使ってるね、ちょっとボードのお話なんですけど、これ今ね、左側に映ってる、メサブギーのね、フラックスドライブっていうオーバードライブなんですけど、これをね、手前に置いて、でその次に、グヤトンのね、マイクロディレイをつないで、使ってたんですけど、先日ねちょっと行った現場のね JC がね JC120 がね結構くたびれてて、ディレイの後にね繋いだらねちょっと音がね中抜けしちゃってちょっと最悪だったんですよ。で急遽ね現場でこのメサブギーとね入れ替えたんですよ前後。そしたらねまあそこそこなんとかなったんですよ。それでじゃあまあこういうパターンもあるだろうなってことで、じゃあちょっと手前になんか入れる形でねセットしてみるかってことで、でこれ先日ねご紹介した9ボルトペダルのねドライバーをね手前に入れてねちょっとやってみたら、なかなかこの組み合わせがね良かったんですよ。結構好みの音が出たから、でまあちょっと今日ねそれをちょっと皆さんに聞いてもらおうかなってことで、で、今回はね以前からよく登場してるねこの自作のテレキャスターでね一回ちょっとテストしてみますんで、あれねステップバートレモロのついたやつね、もう結構長いこと使ってるんだけど、ダンカンがついてますねリアはね、一回聞いてみてください。